ざいます。皆様、これで鬼花火は終了しますが、記念撮影のために鬼がカラーバーの近くまで来ておりますので、ゆっくりですね、慌てず写真撮影などしていただければ幸いかなと。鬼はですね、全部で10人近くいらっしゃいますので、どの鬼も